はい、皆さんこんにちは、マナルギルビジです。では今回は信長の野望を革新、上杉景勝家康を討つ続きをプレイしていきたいと思います。関ヶ原合戦シナリオを使って上杉景勝が関東へ乱入、徳川は家康討伐戦を行っていくという仮想戦記を行っています。前回はですね、小田原城の攻略に成功しましたが、一方でですね、徳川軍の主力は上田城に約8万集結していて、城主も家康が入っているという、こういう状況を見るとですね、おそらく反攻作戦を展開しようとしていて、その目標が春日山城もしくは箕輪城、いずれかだと思われます。よって、この箕輪城、春日山城の防衛戦のね、準備を行っていきたいというふうに思います。特に危ないのが箕輪城がね、兵力も少ないので危ないかなというふうに思ってますので、箕輪城に兵を移動させましょう。で、箕輪城にはだいたい3万から4万ぐらいの軍勢を入れておけば、まあ、攻められる心配というのは一気に低くなるかなというふうに思いますので、まずはね、その数用意できるようにしましょう。騎馬隊で入れるなら早く入れるかな。後追いで足軽7000、これも入れて合計1万5000を移動させましょう。これで春日山城に1万5000、箕輪城に1万5000、まあ、これくらいのね、軍勢が入るというところになります。小田原城からも軍勢を移動させましょう。小田原城はね、今修復当ててますけども、修復がなった際には4万の居城になりますので、多少兵力がなくても持ちこたえられる、まあ、そういうね、お城になっています。景勝、いや景勝は人材移動で高速移動させちゃいましょう。景勝は箕輪城に高速移動させます。あと箕輪城にもう一人二人人材入れておきたいですね。空いてる武将を探します。あんまりいないですね。まあ、この辺りは武将の数が今不足しているっていう現状で、まさに表しているというところだと思います。そしたら先に景勝だけ移動させて、さらに兼続も、そうだな、春日山城あたりに移動させましょう。そして出陣、雪村、鼓舞を持たせて兵1万で箕輪城に移動。このあと前田慶次、裏草井、彼ら箕輪城に移動させます。まあ、僕だったら箕輪城を攻めますからね、この状況であれば。明らかに箕輪城がね、まあ、弱い、防御拠点としては不十分だと言えると思うので、まあ、ここにしっかりとした防衛拠点をね、築いておくというのがセオリーになると思います。はい、春日山城でしたね。敵の目標は春日山城。よって春日山城の方に防衛戦力を、振り向け直しましょう。まず兼続の部隊が出てますので、この兼続の部隊は一度城外待機、敵が入ってきたらそこで強襲しましょう。前進、鳴沢隊は戻します。で、春日山城の防衛戦力がちょっと不足する予想になりますので、ここはちょっとでも輸送して兵力の足しにしましょうか。箕輪城の方に向かっていた部隊は一度春日山城に戻します。ここは予想がだいぶ外れましたね。僕だったら箕輪城を攻めますなんて言ってみたものの、実際には敵は春日山城でした。では春日山城の防衛戦の方に入ります。上田城の方残り敵兵2万というところですね。ここは
まあ、浅野2万5000の甲府城、この兵力もうまく活用したいですね。まあ、乗ってくれるかは分かりませんが、要請しましょう。浅野に上田城攻略をお願いしてみます。あとは協定だな。地図を開きますね。北陸の黒人衆にうまく攻略、我々の方に味方してくれるような働きができていれば十分に撃退できるかなというとこですかね。さあ、浅野への上田城攻略の要請、これが効くかどうか。おお、まあこんな甲冑などくれてやりましょう。これで上田城攻略に向かってくれるのであれば安いもんですよね。で、敵を徹底的に討ち取る。あとは春日山城に入っている部隊以外に、箕輪城にこのあと雪村隊、影勝隊入ってきたら、これ攻撃しましょうか。この辺りでね、十分にできるんじゃないかなと期待できますね。さあ、予定通りこれは浅野の軍団約2万かな、これが上田城に向かってますね。ただ上田城には山田長政の6000が入って、合計2万6000の防衛部隊が入ると思うので、浅野の軍勢だけでここを攻略するのはちょっと難しそうですね。かといって我々も兵力に余裕があるわけではないので、どうだろうな。最上義明1万、これを使って上田城を抜くのは少し難しそうですね。よってまずはここに展開している徳川家康と C を消しましょう。このね、罠の目の前には鉄砲櫓を4本並べてある、さらに弓矢櫓も並べてあるっていうね、この春日山城の鉄壁の防御、ここで敵を散々に打ち払いましょう。さあ、敵の退路を断つように兼続の軍を退却路を防ぐように展開しましょう。これで敵を徹底的に潰す。まずは水野勝成隊から攻撃を仕掛けましょう。かしこまりました。隙間くれ。そうか、ここに強力な武将を入れてないのがちょっと微妙かな。箕輪城の影勝をこの後移動させるというのも手ですね。徳川からの返還の使者、まあ会うだけ会いましょうか。で、要件は長安を返せと拒否。ここは徹底抗戦、断行の意味を込めて全員処刑しましょう。初段公節祭とか貴重な政治力に長けた武将なんですけどね。公節祭だけ一応今見せしめで殺したので、殺されたくなくば我々に味方せよと、おーそういうね、意思表示をしておきましょう。敵は包囲戦の方に入ってきましたね。まあただ水野勝成隊、松平忠義隊は撃破できると思うので、包囲は直に解かれると思います。敵部隊、敵は外門を破壊しました。さあ、そしたらあとは家康1万6000、忠勝2万という軍がまだ残ってますね。これかなり強力だな。どの辺りまで進出しておくかというのが一つ問題になりそうですが、ここは出陣しておきましょう。最大兵力1万5000で敵の退路を断つ。
ここで完全に敵をね、打ち滅ぼしてしまいましょうというところですね。家康と忠勝両方とも撃破したいですからね、ここはね。家康がやっぱり強力だよな。敵が城内に侵入しました。いや、まだこの火力か、強いな家康は。さすがに。さてと、そうすると家康隊をどう料理するかという話が出てきますが、最上をちょっと移動させて、箕輪城に移動させて、そこから兵力を増強しましょうか。あとは影勝の部隊を混乱持ってるので、このまま忠勝の攻略に向かいましょうか。強いよね、イエス。そっからのこの槍ブスマだからね。まだ兵力はありますけど、どうだろうね。金継が動揺すると先方ゲージが一気に下がっていくので、これがあんまり良くないな。しょうがない、影勝は一度春日山城に入れましょう。1万5000兵力の補充をします。箕輪城からは再び出陣。いや、侮りがたし。敵のね、家康忠勝トップクラスに強いですね、やっぱりね。そしたら城から打って出ましょう。目標は忠勝。金継も次同士討ちを打ったら一度城内に戻りましょうか。まあ影勝を入れた、まあ会話ありましたね。しっかり敵の威圧だったり槍攻撃だったりっていったものを防御してくれてるので、これは正解だったと思います。箕輪城に向け結城城の軍勢が出陣か。どれほどの数になってるのかだな。関東の黒人衆が防いでくれてる間に、最上義明隊を、まあ、戻すしかないかな。いや、ここに来て本当徳川軍の猛反攻が始まったなっていう感じがしますね。ここ兼次の同士討ち連携決まってくれると嬉しいんだけどな。よし、同士討ちが決まった。こっからコンボは入らない。コンボが決まってくれると大きいんですけどね。では金継も一度戻します。兵力少なくなりましたので、これで再び出陣します。出たり入ったりをね、繰り返しましょう。で忠勝隊をまずは撃破していく。で、そしたら敵は撤退を開始したと思われるので撤退はさせない。ここでしっかり敵を抑え込む。鉄砲やぐらの前でね、敵を仕留めましょう。隙間くれ。通りすがせはさせないというね。家康をここで確実に討ち取りましょう。よったな、思い知ってくれよったな。雪村は混乱から後部に連鎖が決まりましたね。そしたら金継は
家康の追撃に入ります。かしこまりました。雪村も忠勝の部隊を撃破したら追撃に移りましょう。敵部隊壊滅しました。さあこれでいよいよ家康と死を決する、その時が来ましたね。動揺を誘ってくるあたりさすがだな。とりあえず城は急いで修復します。でもう一つ心配な箕輪城ですが、ここは敵と戦いになりそうですけど、関東の黒人衆がうまく敵を抑えてくれてる状態ですかね。これだったらこのまま防衛ができそうかな。あ、最上義明隊も入ってますし、ここでしっかり敵を防衛しましょう。まずは目の前の家康隊、これを撃破していく。家康をねこんな感じで三方から囲むなんてなかなかなかったシチュエーションですよね。これは嬉しいよな。影勝がしっかり家康を防いでくれてるっていうね、これも大きいですよね。さらに家康隊を混乱に陥れる、完璧だな。これで家康隊を完全に撃破できそうです。はい、まあ、家康はね、まあ、おそらく馬を持っていると思うので、柵と逃げ切られちゃいますけども、それでも確実に家康隊を撃破できたというのは大きかったんじゃないですかね。では各々城に帰還しましょう。で兼続は移動で小田原城に戻します。本当関東の黒人衆優秀ですよね。結局攻撃を受けずに済んだのかな、この箕輪城に関しては。景勝はこの後箕輪城に入ってもらって、最上義明隊は小田原城に入ってもらいましょう。春日山城はこのまま雪村に任せます。では次の展開を考えましょうか。上田城に兵4万か、また増強してきてるな。となるとまあ次戦う時のためにこの辺りは建設を進めましょう。防御施設を建てます。これで春日山城の要塞化がね一気に進むと思います。あと怖いのが箕輪城だよな。箕輪城もね要塞化を進めておいた方が一番良さそうかなと思う拠点なんですよね。まあ、上田城にもほど近いというのもありますし、まあ、その場合この武家町を壊すのか農村を壊すのかというところですね。まあ、農村を壊してでもここは鉄砲やぐらを建てましょう。秋田から停戦の使者ですね。これ秋田の方は山形方面で部隊を展開させていたところですけども、停戦の使者内容を見て決めましょう。金銭25万、すごいな。ただ金は余ってるんでここは拒否。心中するのであれば別ですけど、そうでないならば我々の方にね停戦をする理由は何もないですからね。はい、では冬の間はおそらく徳川軍も動きはないと思いますので、国境国境あるいは城の周りに櫓を建てて、要塞化を進めて、さらに内戦も充実させて、次の年のね徳川軍との決戦に備えていきたいと思います。今回はここまでにさせていただいて、次回この続きをまたプレイしていきます。